平日限定お手軽海鮮丼。今回紹介するのは天神駅から徒歩11分のところにある釣り船茶屋ザウオ天神店さんのテイクアウト専門店舗。こちらはドライブスルーにも対応していますよ。平日11時半からテイクアウト限定でワンコインから海鮮丼を販売。今回注文したのは人気のサーモン丼とお味噌汁。見てください、サーモンの色艶がとっても綺麗です。ごまだれをかけていただきます。大きく脂の乗ったサーモンは食べ応えあり、とっても美味しいです。温かいお味噌汁もついていてありがたいです。お手軽に海鮮丼が食べたい方、ぜひ行ってみてね。